前ら、やっと来たか。結構長い間、あいつらを追いかけてたんだが、結局、一人も見当たらなかったから、先に戻っちまってたぜ。どうだ、お前らの方は、なんか収穫はあったのか？あったと言うべきか、なかったと言うべきか。そうかそうか、お前らも奴らを見失っちまったんだな。だが大丈夫だ、俺様は新しいプランを思いついたからね。どんなプランなんだ？忍ぶの奴がリーウェイで勉強して帰ってきた時、あることわざを教えてくれた記憶がある。確か何かの虫が伺い、そう、それだ。お前も忍から聞いたか？前回俺様は人を脅かすことに夢中になるあまり、逆にあの人をたぶらかしてた連中に脅かされちまった。今回俺様はまず近くで状況を見て、あいつら3人が出てたら俺様の方から奇襲をかけるつもりだぜ。まあお前らの方はとりあえず前回と同じく安心して肝試し大会に参加すりゃいい。じゃまた後でな。あいつまたいきなりどっか行っちゃったぜ。でもあいつの計画は確かにいいかもな。オイラたちの方もミコのお姉さんのところに行って肝試し大会の2回戦に参加しようぜ。お二方、肝試し大会での1回目の勝利、おめでとうございます。これで、漆黒ドロドロの真実にまた一歩近づくことができましたね。果たして、これはいいことなのでしょうか？それとも、悪いことなのでしょうか？意味不明な話はそこまでにしとけよ！それより、オイラたち、さっきすごく怖いやつに会ったんだぜ。そうなのですね。どうもありがとうございます。肝試し大会の主催側にとってすごく怖いという嘆きのお言葉はある種の褒め言葉ですので。そうじゃないぞ。この肝試し大会に何かおかしなやつが紛れ込んでるって言ってるんだ。そのことで何か不都合でも？肝試し大会にまつわる話はあなたたちも聞いたことがあるはずですよね。肝試し大会に参加するすべての人の気持ちはとても複雑なものです。心の奥底で恐怖を抱く対象が目の前に現れることに怯えながらも、普段と違う刺激を味わえることを期待しているのです。しんとした真っ暗な森の中にその期待に応える何かが存在しているというのは至極当然のことではありませんか？今あなたたちの後ろで凶悪な笑みを浮かべる怪物があなたたちの振り返る瞬間を待っているように。やめろさすがですね。この程度の話ではあなたを脅かすには物足りないようです。また小さな試練を乗り越えられましたね。おめでとうございます。肝試し大会の第2回戦は間もなく開始します。お相手の方はいかがですか？あれ、オイラたちすでに。確かに前回あなたたちは素晴らしいご活躍で勝利されました。そのままの組で勝負したいというお気持ちも理解できます。しかし残念ながらこの肝試し大会では毎回新しい仲間と共に挑戦する必要があるのです。もし試合が開始されるまでに。ああ、もう分かってるぞ。試合開始までに組めなかったらそのまま退出扱いになるって言うんだろ。近くにまだチームを組んでいないやつがいるかどうか確認してみようぜ。
もやっぱ来てたんやな。ユリミヤもいたんだな。うちのことやったら前回からとっくに参加してたで。まあちょっと回るんが早かったからそれで会えへんかったんかもしれへんな。第一回戦で勝ったんはあんたらやって聞いたで。めっちゃすごいやんか。うちも最後の最後ダウン牛乳の隠し場所は見つけたんやけどな、一歩遅かったわ。実はどうやって見つけたのかはオイラもよく分かってないんだ。こいつの後ろにずっと隠れてたらいつの間にか勝ってたんだぜ。へえ、あんた見かけによらず肝試し大会の達人やねんな。そういうことやったらうちと組まへん？うちらが力合わせたら次も絶対楽に勝てるやろ。えん？よかった。安心してえな。うちを選んだことは間違ってへんかったって証明したるで。一気に試合を勝ち取るんや。花火が空に上がるみたいにな。シュパッと他の人が反応もできへんうちに試合は終わりっちゅうことや。Let's do it. どうやらお相手が見つかったようですね。今回も引き続き幸運に恵まれるのでしょうか。もちろん勝利そのものが幸運であるかどうかは考えものですが。とにかく今回探してきてほしいものを発表しますね。その名も扇です。扇って言うとオイラも知ってるあの扇子のことか。シャブ業の当主自らお選びになった扇は今鎮守の森のとある場所で静かに眠っています。さて導きの準備はすでに整いました。しかし森に潜む暗闇も迫ってきています。持ちこたえられそうにない時は諦めるのが一命を取り留めるための道かもしれませんよ。諦めたりなんかしないぞ。さ、出発だ。他のとこを寄ってみたい？でもやっぱり先に肝試ししよう。他のとこを寄ってみたい？でもやっぱり先に肝試ししよう。何か落ちてきたぞ。早くどっかやってくれ。ほんま？見してみ。お、オニカブトムシや。なんかめっちゃ強そうやし、うちが持っとくわ。ここじゃないみたいだな。違うルートで行ってみようぜ。他のとこを寄ってみたい？でもやっぱり先に肝試ししよう。 Why is he not following me? Aha, there it is. なあ、見てみ。このうちは、これが探しとった扇ちゃうか。綺麗な模様が描かれとるわ。花火やろか。とにかく祭りの雰囲気って感じやわ。これが見つかったってことはうちらは今回の試合に勝ったっていうことやんな。これ持って戻ろ。うん、やっと終わった。イットはまだ怪しい奴らを追いかけてるのか。オイラなんだか心配だぞ。ちょっと探してみないか。ん？なんか他に用事あるん？そうやったらうちが先にうちは持って帰っとこか。お、ありがとな。気にせんといて。あんたらと一緒に肝試し大会に参加できて楽しかったわ。またなんか楽しいことがあったらうちにも声かけてな。これでもう逃げ場はないだろう。あんたら早く。
おい、俺様のことを舐めてんのか。今日は一人も逃がさねえぞ。イットだ。あの三人を捕まえたらしいぜ。早く行ってみよう。ん？Did they expire seriously? Damn it. Lock on. Are you kidding me? There we go. All for a common chest, huh? They don't give that a chest. Wow, what a shame.言ったのに、どうして逃げなかったんだよ。何を言っておる。我らがそなたを放っておくわけがなかろう。もう何も言うな。そんなに食いたいなら僕たち三人をまとめて食うがいい。たとえお前の腹の中に入ったって僕たちは屈しないからな。食べるだの食べないだの、お前らは何かの美味しい食べ物が幽霊になったやつなのか。イットもなんでずっと黙ってるんだよ。こいつらなんか見覚えがあるんだよな。あ、鬼バーバが見せてくれた妖怪百科に載ってたやつらじゃねえか。ヨーコとカッパ、それに一つ目小僧だ。そうだろ、こいつら妖怪だぜ。ようやくわかったか。おいら一目見た時から分かってたぞ。あんたは鬼だよな。気性が荒く底知れぬ力の持ち主で、見かける妖怪すべてを丸くこねて食ってしまうっていう鬼だ。そんなデタラメな噂、一体どこの誰が流しやがったんだ。それにお前らこそずっと人をたぶらかしやがって、一体何の真似だ。俺様は見たぞ。お前らがこっそりこいつの後ろをついて回って、いろんな変なものを出しながらこいつを脅かそうとしてたのをな。お前らの仕業だったのかよ。人を脅かすつもりはなかったんだ。オイラたちはただ本当か？怒ってないのか？さっきは何回も脅かされたけど、どうやらお前らもわざとやってたわけじゃなさそうだしな。とにかくまず理由を聞いてから許すかどうかは考えるぜ。実は我らは祭りを開催したいのだ。妖怪たちが主催し人も参加できる祭りを。あ、エイが言ってたやつだな。三千花祭りか。その名前なら俺様にも馴染みがあるぜ。昔の大妖怪たちが開催したにぎやかな祭りだったらしい。俺様の新たぎ極上正々豪豪大祭典にも劣らねえほどにね。三千花祭り、それは確かに我らの夢ではあるのだが、実際我らの祭りがその名にふさわしいというには程遠いというのは百も承知なのだ。百鬼夜行の時代はもう戻らぬ。我らは
ただ山に住まう死がない妖怪だ。ご覧の通り、我らにはほんの少しの妖力しか残っておらぬから、ちゃんとした祭りを開催するのは不可能なのだ。それでも我らはこの方法で人と接触したい。そして感謝の気持ちを伝えたい。感謝？そうだ、オイラたちは野外に住んでるから、いろんな魔物から襲撃を受けちまうんだ。あいつらはオイラたちの縄張りに入ってきて大暴れした上、食べ物を渡せって脅迫してくるんだ。時には殴られることもあった。オイラたちがようやく一息つけたのは、人間の冒険者たちが野に入って魔物を追い払ってくれたおかげだったんだ。なるほどね。人から恩を受けたからには、力不足だとしても恩を返したいって考えるもんだよな。気を落とすことはね、お前らも堂々とした男だぜ。ってことは、砂浜の秋津幽霊はお前らが用意したものだったのか？そうだよ、遊んだ？面白かった？伝説の中の秋津羽遊びを参考にして作ったんだ。たくさんの妖力を消耗してやっとのことで建てられた。妖力が残り少なくなったから、森に屋台を置いてお祭りの雰囲気を盛り上げようとしたんだ。そなたたちにずっとついてたのは、その反応を見たいからだったのだ。秋津幽霊ってそんなに大事なものなのか？どうして妖力をほとんどあれに使っちゃったんだよ、うん、もっと美味しい食べ物の屋台を作ってくれたら、オイラはきっと旅人を連れて思いっきり食べてたぜ。そういうものなのか。実を言うと、我らは今まで人間に接触したことがなかった。だから何が好きなのかもわからなかったのだ。秋津幽霊を優先して建てたのは、とある伝説を聞いたからだ。あ、それって Oh, that's hard. Holy shit. 数百年前、妖怪と人間が祭りで出会った物語だ。Wow. Not super comfortable though. 数百年前、三聖花祭りにとあるモノノフが迷い込んだ。どうして人がここに？結界を張ったってのによ、全く困ったもんさ。祭りの最中、妖怪たちは話し合い、彼を追い払おうとしたが、この時とある声が聞こえた。せっかくの我らが祭り楽しませてやるのが一番だ。妖怪やら人やらを分ける必要はなかろう。それは辛抱熱き妖怪の声だった。彼が口を開くや否や、妖怪たちはピタリと静かになった。おい小僧、いける口か？あ、それなりには。おほう、では我らと共に今夜の共演を楽しんでくれ。こうして大妖怪と侍は共にひとときを楽しんだ。祭りの最後には秋津羽遊びで思いっきり勝負して引き分けとなり、深い友情を築いたのだ。これは驚いた。ひとごときが我の動きについてこられるとは。千変万化の妖力を拝見できて、自分も剣術の糧を得た。刀が得意か？自分はより強い相手を求めて各地を旅しているでござる。ではこういうのはどうだ。これから10年ごとにここで勝負するのだ。楽しみでござるな。言い伝えによれば、三聖花祭りは参加者を思う存分楽しませて帰らせるもので、秋津羽遊びは友情の印とされておった。だからこうして祭りをやろうという時、すぐに秋津羽遊びを思いついたのだ。だが本物の秋津羽遊びはとうの昔に消えておる。我らは通りすがりの商人から話を聞いてあれを作った。それで名前を秋津幽霊に変えたのだ。あれは僕たちのせいじゃない。オイラたちもどこに問題があったのかさっぱりなんだ。先日我らは秋津幽霊を封鎖して、どこが悪いのかしっかり調べた。だが
結局何の問題も見つからんかった。揚力の不安定さが引き起こした特殊な状況なのやもしれない。こいつらが嘘を言ってるようには見えないぜ。本当に想定外だったのかもな。でもあの事故から誰も来てくれなくなった。そう、それから水色の髪をしたアンちゃんがやってきたんだ。この一帯を回ってさ、鋭利な目つきであったから、おそらく我らに気づいていたのであろう。だが彼は何も言わずにすぐ去っていった。それでね、よくわからないけど真珠の森にたくさんの人が来たんだ。秋津幽霊の方にもまた人が来るようになって本当によかったよ。水色の髪のあんちゃん？そういえば、ハヤトが選んだ扇も祭り用のうちわだったよな。もしかしてあいつ、妖怪たちのことを知ってて
ここで肝試し大会を開いたのか。なんだ、アヤトの兄貴も肝試し大会に参加しただろうが。もしかしてオニカブトムシを捕まえに来たのか。それならこの前俺様が捕まえたオニカブトムシを連れてくればよかったぜ。そしたらしっかり勝負ができたのに。そっか、そういえばイットってまだアヤトの正体を知らないんだよな。でも本当にホッとしたぞ。オイラたちがあった変な出来事はお化けのせいじゃなくて妖怪たちの仕業だったのか。本当のことが分かれば肝試しだってそんなに怖くないぞ。おい、お前らはきっと人間と遊びたいんだろう。俺様にはその気持ちがよくわかるぜ。今じゃ俺らのような妖怪は少数派だ。それで孤独に行動するなんてのはどうしても寂しくなるよな。こうしよう、俺様がお前らの願いを叶えてやる。俺様は妖怪でありながら人間界でも顔が利くんだぜ。この稲妻で俺様の名を知らねえ奴はいねえ。行くぞ、俺様が案内してやる。 Stuff I need to build with him. So Raiden needs what?Labeled Dendro characters. And 3.4. Oh, Yelan's getting rerun. Hu Tao, Shenhe, and Yelan.Okay, perfect. We got two people that I want to pull for back to back. Amazing. That's part two. Celebration of Chinese New Year. So what do I need to upgrade you? Need Amakumo fruit. Like 200 or 160?Storm beads, I think I already have. 160. What about the... talents. What do I need to level up the talents?What the heck does it tell me what I need to level up our talents? Ascension and talent materials. Ah, here we go. Handguard and that's it. Okay. And then for Yelan, what do I need? So I need let's see, a star conch. I need like 150 star conches again. And then insignias, which I don't think I have a lot of.オイラはもうそんなに怖くなくなったし、あたりを回ってみないか。妖怪たちは祭りをやりたいって言ってたよな。さっきまですごく怖かったから、
全然気づかなかったけどさ、よくよく思い返してみると、この前浜辺で祭り関連のものを見た気がするぞ。行ってみようぜ。もしかしたら何か手伝えるかもしれないぞ。Okay, how much stuff do I have right now? Get myself prepped. So I have enough star conches. I have enough Amakumo fruit. Now, what about the other materials? I need insignias, which I have a lot of. And then I need... Oh yeah, the braces. So I do not have a lot of them. Hopefully that's enough. That's quite an okay amount. I think that hopefully should be enough. I hope.I really need to get more Onikaze for fuel or whatever. I do not have a lot of them. Who are you?また君たち、私のところですでに散々な目にあったのに、まだ近づこうだなんて、いい度胸してるわね。今度こそ手加減はしないわ。ここから離れないと私は。へへん、もうその手には乗らないぞ。さっきお前の仲間たちに会ったんだ。もう全部白状したぜ。仲間？そうだぞ。お前らは外で暮らしてる妖怪たちなんだろ。オイラたちはさっきヨウコとカッパ、それから一つ目小僧に会ったぞ。お前は何の妖怪だ？あ、当ててみるから待てよ。わからないぜ。まあいいや、秋津遊戯を遊びたいんだけど、一緒にやらないか？秋津遊戯、また秋津遊戯。こんなのいけないのに、もう少し我慢すればできるのに。どうしたんだ？どこか具合でも悪いのかよ。お腹が空いたのか？結構憔悴してるみたいだけど、夜ぐっすり眠れなかったのか？心配するな。イットはもうお前の仲間を連れて新しい友達を作りに行ったぞ。そうだぞ、何にも心配する必要はないんだ。ほら、秋津遊戯をやろうぜ。どっちが早くできるか見てみようぜ。勝った人は負けた人に一つだけ願いを叶えてもらうってことでどうだ？ほら、始めるぞ。元気出していこうぜ。しっかり働いて真面目に生きる。モンドってそういうところでしょ。
hit the big one, too? たちのような初心者には負けないわ。そっか、よく考えてみたらお前も妖怪なわけだもんな。秋津幽霊ってお前らが作ったわけだし、強いわけだし。いいぞ、オイラは約束を守るやつだからな。願いを一つ叶えてやるぜ。先に言っておくけど、オイラたちができないことや悪いことには乗らないぞ。願い？私は君たちと二度と会いたくない。え、ついさっきまで一緒に楽しんでたのに。だからこそ私の前に二度と姿を見せないで、私に話しかけないで。これは君たちにできることよね。これは私からの最後通帳よ。次に会うことがあれば私は、君たちの魂を取るから。怖かったらもうここへ来ないで。おいらたち何か間違ったことでもしたか？そっか。でも、あいつと秋津幽霊を遊べて楽しかったぞ。また会えたらいいな。イットの方はどうなってるんだろうな。帰ってみるか。Shogun, 9 days or 10 days. Anta, 一つ目小僧なん？そうだ。緊張せんでええって。うちは長野原花火屋の宵宮や。あ、昔、すっごく遠い場所からだけど、長野原の花火を見たことがあるよ。空で散っていくのがとても綺麗だった。ほんま？ほな約束しよ。また花火持って一緒に遊ぼな。ほんと？ありがとう。それと失礼ですが、こちらは楓原和葉様でしょうか？いかにも。様とつける必要などない。ただの四方をさまよう浪人でござる。昔野外であなたの剣さばきを目にして、あの時はたくさんの敵と立ち向かっていたにもかかわらず落ち着いていらっしゃった。それはおそらく拙者が稲妻から離れた時のことでござろう。お主の言うほどではない。拙者も苦労してやっと離れることができたのでござる。
それも上里家当主の助けがあってのこと。そういえばこちらがその恩人の妹君でござる。もしかしてあの白鷺の姫君。そんなにかしこまらせたも。こんなにすごい人と知り合えるなんて、僕は夢でも見てるのか。話しかけないのか。すまねえ、おいらは臆病者で。そうか、変だな。俺と話してるときはそんな感じはしないけど。おいらもなんでだかわからねえんだ。五郎様と話すときはペラペラ喋れて、なんとなく落ち着けるというか。この三人の中で肝っ玉が一番小さいのがおいらなんだ。前水の中に石を投げる人がいたんだけど、それだけでおいらはビビって水の中に何日も隠れてた。あ、すまねえ、無意識に自分の悩みを語り始めちまった。変だな、昔はこんなんじゃなかったのに。大丈夫だぞ、みんな向き不向きがある。大事なのは勇気を出して変わろうとすることだ。なあ、何の話をしてるんだ。俺たちも入れてくれよ。カッパ、初めて見た。こんにちは。本当に荒滝様には感謝するばかりだ。こんなにすごい方々を連れてこられるとは。なんて言ったって俺様は最強無敵の荒滝唯我独尊一党だからな。それに俺様が親分やってる荒滝派にいる奴らはみんな名の通ったやつばかりだ。おい一党、また嘘ついてるな。みんなは肝試し大会に来ただけで、お前に連れられてきたわけじゃないだろ。それにほとんどのやつはお前と大して仲良くないじゃないか。くそ、こんな時にバラすなよパイモン。ひひ、教えてやるよ。イットはそんなにすごくないんだぞ。稲妻の人脈王といえばやっぱりこのオイラと、この隣にいる旅人だ。なんだと。誰の知り合いが一番多いか俺様と勝負してみるか。やるなら付き合うぞ。怖いことなんかあるもんか。ごふん、お二人とも喧嘩はやめるのだ。私から見ればみんなすごい人だ。しかも羨むほどの友情がある。それは釜井様とお侍様のような。それはもちろん。おやばー、俺様の子分たちだ。まずい、俺様としたことが妖怪たちのことばかり気にしてこいつらをビビらせることを忘れてたぜ。親分。お前ら帰ってきたか。俺は。親分、ごめんなさい。はあ、親分の賢明な判断を疑ったなんて。肝試し大会マジで怖かった。幽霊、ここ絶対幽霊がいるって。今思い返しても震えが止まらない。でもこの刺激は確かに楽しくもあったな。だから言っただろ、お前らが信じなかっただけだ。ほらほら、もう怖がるな。俺様からの種明かしだ。本当はだな、ここに幽霊なんざいやしねえ。お前らが見た怖いもんは妖怪たちの仕業で、単なる誤解なんだ。だよな。そのすまぬが、このお三方は知らぬ。そなたたちがどこへ行き何を見たのかは分からぬが、我らとは無関係なはず。ああ、え、いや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 、ようこの姉ちゃん、
今は冗談の時じゃないぜ。状況はよくわからぬが、私は冗談など申さぬ。お前らじゃないとしたら、まさか肝試し大会に本当に幽霊がいるのか？そうそう、あいつお前らの仲間だろ。オイラたちと一緒に秋津幽霊までして遊んだんだぞ。お二人が会ったということは知らぬが、今回祭りをやりたいと思ったのは我ら三人だけ。助けてくれー、オイラたち幽霊に会ったぞー。おい助けてー。おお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 落ち着け。落ち着け。やかましいな。え、お前は天領奉行の平蔵。安心してよ、たとえ幽霊がいたって君たちのうるさい声を聞いたら気絶するって。一等、その子分たちを連れて他の人たちにも状況を説明してきてくれる？旅人パイモン、僕についてきて。おう、おう。わかったぞ。ふう、平蔵がいてくれればなんだかちょっとだけ安心だぜ。怖がるな。何があろうと俺様はお前らを守るぜ。オラの武者だ。僕たちに3周目を完遂してほしいみたいだね。でも彼女は まさか幽霊に連れ去られたのか。次はまさかオイラだったりしないよな。お前と離れたくないよ。筆跡は乱雑だけど周りに抵抗した痕跡はない。確かに変だね。それにしても字が少し多いな。3試合で使った3つのものはそれぞれ3つの勢力によって選ばれたものだと僕は考える。資金を支援した商人は団子牛乳を選び、人手を提供したシャブ業は内輪を選んだ。そして羽子板は多分鳴神大社の人が選んだんだろうね。何か特別な意味があるのかな。意味なんて今はいいんだよ。それよりオイラたち本当に肝試し大会の3周目に参加するのか。そりゃ噂の豪華ご神物にも興味はあるけど、オイラは安全の方が大事だと思うぞ。戦略的撤退っていうのはどうだ。僕はここに残るよ。依頼はまだ終わってないからね。未知は恐怖をもたらす。未知から真相を探すのが探偵の仕事ってこと。わかった。平蔵がそういうのを聞いたら確かにさっきよりは怖くなくなったぞ。うん、じゃあ
オイラたちも少し待ってみようぜ。もしかしたら巫女のお姉さんもたまたま用事があって離れただけで、またすぐ戻ってくるかもしれないしな。でもいいわ、残業以外のもの。Did you? Oh god, you're not that one of those people who's like, I saw a movie about like reality and time travel, and I'm like, you know, man, are we real? I mean, is this our only reality? Don't do that. Don't be that guy. I think we just learned that I am that guy. Don't be the guy who sees an inspirational movie.